家好，陈先生，给我们有了些课，我们爱戴西马斯，我是陈静，今天也请多多关照。今日は事務所にいます。もちろんその前にいろいろ打ち合わせあって事務所に来て、そして先山本さんとその伝道と隠しについて話しまして、まあふと思いまして、結局ずっと私から伝えたい言葉もありと思って、それで今日はと、山本ちゃん、まあいつも山本ちゃんと言ってます。山本さんと、話していきたいと思います。つまり伝道と革新についてお話ししたい。もちろんこれも、山本ちゃんずっと聞きたいこともある上で今日は、雑談伝道と革新について雑談していきたいです。山本ちゃんよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、伝統中国の、まあ、武術まず歴史がすごく、まあ、長く、ね、長いし、はい、深い何千年という歴史もありますけれども、まあ、伝統と一言に言ってもいろいろな伝統があると思うんですけれども、はい、まあ、どれがという、まあ、先生はあれですよね、普段教室されてる時も非常に伝統を重んじるなっていう印象ですけれども、はい、ちゃんと理解してもらってます、ね、よかった、よかったです。いらんこと言わずによかった。やっぱり伝統はすごく今現代ですけれども、はい、伝統を勉強するというのはすごく大事なことですか？伝統はやっぱりこう、もちろん今このカンフー、今表したものは結構みんな映画からとか、ね、あ、そうですね、知られ、そして例えば競技とかそういろいろな舞台とか見られてしたカンフーあります。それで習いたくなるとかあります。でも、もっともっとその伝統のもの、つまり基礎のところどこから、このカンフー始まったとか何かしないといけないとか、やっぱりその元でこう今まで来ました。それで分かった上でさらにこういう、カンフー、まあ別に練習してもいいし、もっと知識だけでも頭の中に入ったら全然違いますので、もちろん私としてはこういう何でもそうけれども、こう伝統のその、もともとのものを離れていくと、つまりこう今のカンフー、もともとの伝統の基礎なくて、ただの今のカンフー、今見たカンフーやると、やっぱりこう、根がない木と同じですよね。根がない木。木をパン大きくなっても結局根がないっていうのは、すごいこう、ものが、結局、基礎が、ないと寄られて、この、ちゃんと立たすことは、長くこう生かすことはできないと思います。うん、だけど、じゃあ、伝道で、それでずっと伝道のままでいいかどうかという問題、また多分クエスチョンがあると思いますけれども、でも逆に伝道ばっかり時代に合わせて進化ないと、さっき山本ちゃんも言った、革新ですよね。革新ないと、結局私としてはやっぱりこう革新ない技術と、そういう芸術だったら、はい、結局流れてない水と同じ、つまりこの水全然流れてない、ね、流れてない水、みんな想像するとわかります。どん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 死んでいく水、使えない水になりますので、だから結局伝道と革新は両方必要と思います。ああ、そうですね。まあ伝統を残すためには新しく
こう、新しい風も取り入れないと。絶対必要ですね。必要だし、はい、あの、伝統を無視して新しくしていけばいいっていうものでもないです、ということですよね。そうですね。その伝統を重んじね、それを土台として、新しく、こう、現代風に、現代の風というか、まあ、みんなもっと、現代の感覚を取り入れていくという。そう、もっと近い感じ。ね、あの、今の、時代に合わせて、まあそうですね、本当にいろいろな形がありますよね、うん、健康のための、まあ、検診もあるし、競技としても残っているし、さまざまな形で武術というのはまあ形を変えてそうですっていう歴史がやはりまあその深いですね、すごく。そうです、はい、でもともとはね、カンフで、昔も何回も言ったことあります、もともとね、あの人類また立たない時からそのこう武術も始まってるんじゃないですかっていうのは歴史ずっと、つまりこう意志で動物戦って、あと平手で武王とか戦おうとか、その後やっぱりこう流れで、時代の流れでいくと、みんな日本の方大好きな三国志の時代もね、武術で、それはあの国、もっと国広くなるためとか、そういう、ね、その軍隊でこういう官府で戦うというふうになってて、それでどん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 今の現代になったら、本当にスポーツの一種とか献身としてとか、あのどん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 そういう変わってきまして、やっぱり時代の流れが、すごい、変化によっていろんなものあのもう変わってます。もちろん漢風武術も変わってきまして、で一番多分みんなあの漢風として一番その天気来たのはいいかと思います。まあそうですね、やっぱりいろんな意味で普及というか、そうですね、みんなが夢中になったきっかけっていうのはすごく映画の影響という映画の力は大きいかなと。実は私も映画です。そうですね、はい、ね、あのジェドリーとか、はい、あとブルースリーとか、ジャッキーチンとかね、いろいろなあのスター出てきて、そしてカンフはパーって広めてあの来ていただいて、本当に、すごいこう映画の力、こうカンフ広めたということは私たちもめっちゃ感謝してます。もちろんそういうちゃんとカンフとか、あの、あと、カンフの中にもちろん太極拳とか、あと、流派違う伝統武術たくさんあって、はい、した上で、あとちょっと基礎のもの、ちゃんと分かった上で、またしていくと、本当に進化で、その、ぶれない動きという形とか、もっと違うかなと思いますので、あの、健康、のためでも全然違いますので、なのでこのだけどあの伝道そのまま逆になんか今のところか取り込みにくいところありますので、例えばあのやっぱり場所違うし、場所をね、かけてくるし、ね、そして、あの、やっぱり鑑賞用とか、舞台用とか、はい、休憩用について、全部、ね、その、応じて、確信して、本当に、あの、流れる水になって、時代の流れについて、流れて、さらに、こう、知られて、みんなに、こう、もっと、その、道か、感じて、はい、それでさらにこう歴史ある伝統ものはもっと長く続けれるし、あのあと発展とか、そして広めていけるかなと思います。なので武術、私としてはね、武術あのつまりカンフーはもっと、長く、そしてさらに広めるために、伝道と革新両方持つことは、どっちでも欠かさないと思います。あ、大変素晴らしいお話、勉強になりました。分かりやすくて、あ、いや、ありがとうございます。あの水の流れとか
あの根のない木とか、ああなるほどな、まあそうそうだなと、まあ水を流れていくためには水は淀んじゃいけないんですね。止まると淀むので、はい、ああすごくわかりやすかったです。ありがとうございます。つまり皆さん、伝統ない芸術と技術は根がない木と一緒で、そして革新ない技術と芸術は流れてない水と同じになりますので。時代もそして伝道も合わせて伝道と革新、はい、両方とも皆さんこう何、うん、ちょっと両方とも意識こうしながらねやっていたらめっちゃ面白い、うん、やっぱり歴史分かった方がもっと深さも分かってもっと面白いし、確信あったら自分もすごいずっと波の上に立てるっていう気持ちで、すごいなんかもっと、ファッション的になるかな、まあそれぞれの分野のファッション的なものね、はいはい、になるので、皆さん一緒にこのチャンネル、私もまあもちろん今の時代。ね、合わせて勉強しながら、そして伝道のものはもっとも勉強しながら合わせていきたいのでよろしくお願いいたします。山本ちゃんありがとうございます。いいですか、このくらいで。あ、いいと思います。はい、ちょうど長さもいいと思います。長さ内容だって分かる。内容とても濃かったです。